村長ミュージックスタジオ。はい、皆さんこんにちは、村長です。今日はですね、パラアウトっていうお話と、それとドラム用のエフェクトプラグイン、ウェーブスの、CLA ドラムス、こういう2つのプラグインを使ってお話をしたいと思います。今画面に、映っているのがですね、コンタクトプレイヤーという有名な無料の、これはサンプラーになるんですかね、これでですね、ドラムマイク A、これマイカというものかね、ドイツ語で、ゼンハイダーさんが、無料で、提供しているとっても素晴らしいプラグインのドラムソフトです。画面はこんな感じでですね、そして素晴らしいのは、ドラムのマイクを変えれることと、そして、マイクメーカーならではですね、もちろんゼンハイダーさんのクジラと呼ばれている有名なマイクであったりとか、ノイマンマイクをこうアサインできると。で、このマイクまでアサインできる多分ドラムソフトってあまりないと思うんですが、自分たちのコマーシャルも兼ねて、無料で公開しているらしいです。ぜひともとっても素晴らしい、ドラム音源ですので、ぜひとも使ってみてください。そしてですね、コンタクトにパラアウトって言いまして、今僕はステレオ1からステレオ8までこうアサインしていますけれども、こういうふうにですね、これをですね、どういうふうに振り分けているかと言いましたらですね、こうオプションの画面でハイハットはステレオ1に、それとバスドラムの表と裏からも撮ってるということなんですけれども、これはステレオ2に、スネアの方はステレオ3に、そしてタム類はステレオ4、そして、オーバーヘッドはステレオ5にですね、なるようにしています。今これエフェクトの基本かけてない音ですけれども、それでこの出力がどのふういうふうになっているか少し見てください。はい、出力はこのように、分かれてですね、出ていっています。はい、そしてこういうすごく生めかしい音なんですが、こちらの方ででもマイク、出力の方は、ミキサーがありまして、このミキサーの方でバランスも取れますし、それと、イコライザー、コンプレッサーなどが各チャンネルにバラバラにかけれるようになっていまして、とっても素晴らしいミキシング機能もあるんですけれども、やっぱり独自の、エフェクトをかけたいとかいうことで、やるときはこのパラアウトなんかを使うと、より高度なエフェクトがかけれるんじゃないかなと思います。この画面は一旦閉じまして、今日お話のメインはこのウェイブスの、ドラムのエフェクトプラグイン CLA のドラムスというやつです。でこれの素晴らしいところはですね、ここのところに、キック、スネア、タム、オーバーヘッド、ルーム、そしてカウベル、カウベルのところでは、マニュアルを読むと、ハイハット、そういうものに、使ってもいいというふうになっております。それをですね、各、パートごとに、今
今は、これハイハット用ですが、今度はキック用、はい、ここがキックに変わりましたね。そして次がスネア、こういうふうに一つ一つにエフェクターを、独自にかけています。ではその効き目を少しずつ試してみたいと思います。まずですね、はい、初めのハイハットからスタートしたいと思います。ハイハットだけをソロにしまして、聞いていただきます。はい、このようにですね、コンデンサーマイクで撮ってますので、かぶりもある程度あるわけですね。そして、自分の好みのようにするんですが、この CLA のいいところは本当に簡単にできるということです。一番左からバス、トレブル、そしてコンプレッサー、リバーブ、ディレイになっておりますけれども、今のところこのディレイは切っておきます。後でリバーブはまた違うところで、かけてますので、じゃあこの3つだけでですね、音を作っていきます。もう少し、トレブルを上げたいと思います。そして、この聞き度合いはですね、3つありまして、ここを変えていくと上に行く方がよりかかる、この3つと、そして今白くなった時バイパスですね、これをこうループするようになってまして、大体はこの第一線の緑のところでかけるとですね、いわゆる、基本的な、ま、いい具合のかかり度合いになると。それ以上越したい時はですね、また上のレベルに上げていくという感じです。はい、もう少しベースの音を作っていきます。はい、ちょっとシャープめにしてですね、そしてコンプちょっと出す方向に行くとき、上が押さえる方向です。そして一番左がインプットセンスとなっています。インプットに対して、まあ原因のようなものですね。で右端がアウトプットと。じゃあ、これでハイハットが好みの音になったとします。次、はい、バスドラいきます。じゃあバスドラはちょっと重厚感のあるような感じに。あ、間違いました。バスドラのエフェクターがかかってない。はい、ちょっとキックを強めに。はい、ちょっとさっきいじり直したので、もう少し。はい、じゃあ次はですね、スネアに行きます。
ちょっとなんか安物っぽいんで、少し低音を上げて高音を少し落としたいと思います。コンプを少し上げてみます。まあ、上げるというのは抑える方向です。そしてですね、ここが他のと違ってゲートに変わります。ゲートのスレッショルドを下げていっている状態ですね。はい、くっきりしてきました。じゃあ次、タムに行きます。タムはちょっとハイを上げてくっきりめに、はい、次は、オーバートップです。これもちょっと僕はシンバルがすっきりしている方が好きなですので、ハイを少し上げます。はい、じゃあ全体を聞いてもらいます。ちょっとハイハットが出すぎなんで、ボリュームで抑えたいと思います。はい、このように、好みができたら次は、リバーブです。一番右の、エフェクトチャンネルにリバーブを入れてあります。これもウェブスの H リバーブというリバーブですけれども、そして各この辺ですね、画面の下、今ちょっと画面見えてないですね、画面を見せたいと思います。はいはい、ここでですね、この欄に、鮮度送り量がありますので、リバーブの送り量をなんかをチェックします。あまりバスドラは、かけすぎない方が普通のポップスの場合はいいかもわかりません。ちょっとタムが重たいので、タムをもう少し、すっきりさせたいと思います。
どうでしたでしょうか。基本はですね、1つのチャンネルに5つのパラメーターをですね、操作することによって、普通ならコンプレッサーとか EQ とかそういったものを一つ一つ差し込んでいかないといけないのをですね、この CLA っていうのはですね、クリスなんとかなんとかさんというね、覚えとれよっていう話ですけれども、そのグラミー賞の制作者ですね、の方とウェブスが共同開発した、そして多分内蔵的にはプリアンプのように音を飾るのが各ドラムの太鼓に合わせてですね、多分セッティングされているんだと思います。そして、いいのはですね、例えばコンプを別々にかけるとなると、どうしても、かけすぎとかですね、そういうことが起こりうるんですが、この画面の緑の部分にさえしておけばですね、あまりかけすぎたりかけ足りないとかっていうことがなくですね、このプラス10からマイナス10というこの範囲の中で動かせば、大きく間違うことはないというような、そんなような作りになっていると思います。初めのドラムマイクっていうデンハイダーのドラム音源はとっても優秀で、数万円してもおかしくないような、エフェクターですけれども、エフェクターという音源ですね、音源ですけれども、皆さんね、そして今、今日この放送をしている現段階ではですね、ウェーブスもとっても安く、このセットは本来は2、3万円するのかな、でも、69ドルで、フルセット、ドラム用とボーカル用とベース、ギター、そしてエフェクターというような、6つの構成で、できているプラグインです。一つ一つは、このドラムのパーツだけは、49ドルとなっておりました。いつ10倍に跳ね上がるかは分かりませんが、皆さん、今の間にいいなと思ったら、購入してみてはどうでしょうか。別にウェーブスの回し物ではございませんけれども、とってもお手頃な価格の時に、欲しいプラグインは、ゲットするというのもいいんじゃないかなと思います。では、村長でした。